おかわりじゃん。ごめん。これ右？何それ？お入れちゃって大丈夫ですか？普通にさ、自分の量多いね。ポロッと入ってる。うん。
きます。いただきます。うまっ。コストコのお肉。おいしい。ホットな話題だよね。うん